また一歩前進する。お前たちの成果を見せてくれ。開門。第57回壁外調査を開始する。進め。15メートル級を確認。この通りは旧市街地の出口への最短ルート。本体との接触前に奴らを倒すな。これで本体が通れる。大通りでさらに多数の15メートル級を確認。さすがにこの数は避けるべきか。出口からタバイジ、一か八かやってみる。生きられるのは勝者。落とした。狙う。本体は迂回ルートへ移った。連弾やばいってことだよな。落とした。ごめんなさい。Thank you.
以上無理だよ。ミカサすげえな。俺とは動きが違うぜ。狙う。片付けたいんだが、どうにも巨人が邪魔でよう。それなら先に巨人を排除してから砲台を使うしかないでしょう。次。どうもお世話様です。瓦礫を壊せなかった。別のルートを行ってもらうしかない。骨折り損だったな。狙う。あっちは苦戦してるのかよ。頼んだ。分かったぜ。
ありがとう。嬉しい。よくやった、アッカーマン。このまま連携して作戦を続けるぞ。
感謝する。出口に貴公子が現れた。これじゃ旧市街地を抜けられないぞ。貴公子なら直接倒すしかない。狙う。これで無事に旧市街地を出られる。ここからが壁外遠征の本番。
よっしゃ！Hmph.